ますよ。はい、パク。鼻についちゃった。うわうわうわ。全部出てきたし。なんで食べてよ。半分ぐらいこぼれちゃった。食べないの？喉に入っちゃった、ちょっと。もうちょっと食べて、頑張って。これ。はい、はい、これ。これ。もぐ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 って。もぐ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 。もぐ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 。もぐもぐしてんのそれ。お、でも出てきてないよ、今回。食べたかね？食べた。やった？やった？食べた？はい。もうちょっと食べれる？はい。はい、パカ。はい、で出てきてますけど、お兄さん。って。まんって。ごっくんするの気をつけ。あ、でも食べた方かな。まんって。食べてごらん、気をつけ。はい、じゃあこれ最後一口ね。はい、いくよ。せーの。こら、口閉じて。あれ、もぐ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 って。もぐもぐ、もぐもぐしないな。ほら、鼻にまたついちゃった。もぐもぐしない。もぐもぐ。あら。おいしいですか？きょうすけくん。別に。そうでもないし、みたいな。はい、じゃあごちそうさましてください、きょうすけ。はい。ごち。ピミでござるって言って。はい。はい、ごちそうさまでした。だんだん、ちょっと暗くて見えませんけど。今からごちそうさまでした。はい、どうもー。